はい、皆さんこんにちは、こんばんは。ホリケンテ0530です。はい、今回は提供動画のパート2を撮っていきたいと思います。はい、それでは早速やっていきたいと思います。最初はですね、切り抜きですね。はい、セクゾとジュニアになりますね。はい、で、勝利くん、そうくん、まりちゃんが 0.03K、ケントくんが 0.5K でお願いします。まずセクゾですね。はい、勝利くん、ケントくん、そうくん、まりちゃんですね。はい、で、こちらの3人が 0.03K。で、ケントくんが 0.05K でお願いします。はい、で、次、ジュニアですね。ジュニアは 0.02K で大丈夫です。はい、大橋くん、神宮寺くん、松倉海斗くん、松田健太くん、ジェシーくん、永瀬くん、平野くんですね。よいしょ。はい、続いて、セクロのブロマイドですね。はい、こちらはおまけでつけたいと思います。はい、続いて個人ですね。はい、1枚 0.03K とお願いします。はい、勝利くんの1番、2番、3番、4番ですね。はい、ケントくんの1番、2番、3番、4番ですね。はい、で、うまくはこちらの1枚のみです。はい、そうくんの1番、はい、2番、3番、4番、はい、まりちゃんの1番、2番、3番ですね。ちょっと言わなかったんですけど、パート1の続きなので、はい、そのまま BGM、ラブ風流してきています。はい、続いてこちらはおまけでつけられる切り抜きですね。はい、勝利くん、ケントくん、風磨くん、そうくん、はい、まりちゃんですね。はい、おまけつけてくださいと言ってくださればつけますね、こちらは。はい、続いてキスマイ関連になりますね。はい、カードが1枚 0.03K、シールが 0.02K でお願いします。はい、はじめ確認お願いします。裏も見せていきますね。はい、誰々くんのカードありますかとか、誰々くんのシールありますかとか、はい、言ってくだされば。あるので